こんにちは、湯崎です。こんにちは、河合です。岩の輪実行委員がお送りするポッドキャスト岩の輪ラジオ、本日は岩の輪2024会場で公開収録をお送りしております。会場の皆さん、こんにちは。こんにちは。はい、この時間はゲストとしてアート&クラフト部門の選考委員を務めてくださった民芸奥村店主の奥村忍さんに来ていただいております。よろしくお願いします。まずは奥村さんのプロフィールをご紹介します。皆さん、よろしくお願いします。はい、これを読むのは3回目くらいなんですけどじゃあ上手に読んでいただけるってことですよねいきます。はい、奥村忍、民芸奥村店主、1980年千葉県生まれ、慶応義塾慶応技術、技術大学言えない言えないですけど伝わってると思うんで大丈夫です。大丈夫です。大学卒業後、各国を放浪、後商社メーカー勤務を経て、日本、中国、台湾、東南アジアなどの手仕事の生活道具を扱うウェブショップ民芸奥村を2010年にオープン。月の3分の2は産地を、巡る旅をしながら、世界各地から今の生活に合った手仕事を探し提案している。著書に中国手仕事機構、括弧、制限者から出ています。はい。3度目にふさわしい紹介だと思うんですけど。ねえ。慶応義塾、はい、義塾、はい。声を張ってお願いします。はい。はい、では、じゃあ、早速、お話を伺っていきたいと思います。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日は、何時にいらっしゃったんですか？今日は開門の直前、10時ちょっと前に来ました。ありがとうございます。なんか、今年は、ちょっと違うな、とかいうのはありました？そうですね。まあ、去年ね、やっぱ1日目が、なかった。うん。っていうので、なんか今年もね、木曜日が結構雨だったでしょ？はい。で、金曜日で土曜日。うん。結構ね、初日がやばいんじゃないかなって思ってたんですよ。で、まあ開催にしてもちょっとまた足元コンディション悪いかなって思いながら来たんだけど、なんかまずね、それがそこまででもなかったっていうのはちょっとホッとしたところ。ありがとうございます。なんかちょっと運営目線ですね、うん、もうね。本当に。あとなんか、お客さんもね、なんか、オープンにそこまで混みすぎなかったかな。なんか、いいぐらいだった気がしますね。うんうんうん、ブース見るのも。そうですね。うんうん、はい。どうですか？回ってみての、なんか、感想は。そうですね。なんかね、今年は結構、先行から、覚えてる方が多くて、うんうん、もちろんね、選考が僕が7回目になるので、うん、それと同じぐらい出てらっしゃる方とか、ベテランの方は当然そうなんだけど、うんうん、なんかこう、初めての方とか、うん、前年まで出てたかもしれないけど、自分の記憶にあんまり残ってなかった人とかも含めて、うん、なんか今年はね、割と、ああ、この人かこの人かっていう、こう、選考と、うん、今日のブースが、こう、一致するような人が割と多かったですね。うん、うん、うん。なんかそれは、例年、その、なんていうの、選考に出したものと現物が違うとかいうっていうことじゃなくて、うん、僕の印象として。うん。まあ、それもさっきの話とあれだけど、ちょっと見やすかったのかもしれないですね。まあ、人だかりがね、すごいできてるところはなかなか中に入れなかったりだったんだけど、うん、うん。あんまそうじゃないとこ、パッと全体が見えて、その時に、ああ、この人か、感じが。うん、うん。うんうん、アートの人とかで、今年初小屋まで作り込みをしてくれてた方、はい、うんうん、20番の。はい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 。黒い木のね、小屋の。そうですそうです。はい。八久保さん。はいはい。印象的でしたね、ブースがね。印象的ですよね。うん。ブースが印象的っていうのは確かに他にも何件もあって。うんうん。なんかそういう、こう、自分のものをこう見せたいっていうのが、明確にある、うん、っていうのはなんか結構やっぱりすごいなと思いますね、
ちゃんとあの空間で世界観がね、うんうん、ちゃんと出来上がっているというか、うんうん、あの工房枠のね、はいはい、69番の千葉の方ね、手と具、はい、うんうん、もうすごいブースでしたね、うんうん、自分たちのものをどう見せたいかっていうこと、あの出してる陶器もなんかいろんなジャンルのものがあるんだけど、割とこう土っぽいものが多くて、うんうん、こうそれの雰囲気がこう出たブースっていうかね、うんうん、うんうん、しっかり考えられてるなっていう気がしましたね、うん、あとなんか、いや私が今年はちゃんと見れてるって、見、回ったっていうのもあるかもしれないんですけど、うんうん、デモンストレーションやってくれてるところも、はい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 、はい、去年よりもワークショップとかデモとかやってくれてるところが多いから、うん、いいですよね。音が聞こえる、ね。トントントンとかね、音が聞こえる。なんか、で、あの、火事の近郊の方、はいはい、割といつも外側じゃないですか。そうですね。そうそう。でも今回すごい、はい、あのね、うん、本部に近いところっていうかね、そうですね、はい、あそこで音が鳴ってるのもいいなと思いましたね、うんうん、午前中の回ちょうど見れたけど、うんうん、意外にもなんかこの私たち運営側も見たこと、うん、見れない場所でいつもやっているので、なんか今年、うん、まあ、毎年なんですけど桜の木がどんどん成長してどんどん敷地が狭くなってはいはいはい、僕らね、一般客側としては、日陰が増えるのは大歓迎なんですけどね。そうなんですよ。それで、なんかテントが去年と同じように晴れなかったりとかして、はいはいはい、すっごい苦労したんですよね。うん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 、毎回住み出しがね、あ、これで絶対、まあ、戸惑わないように測って、うん、次に生かそうってしてるのに、結局毎回、測り直してテントの場所を移動してみたいな風にしなくちゃいけなくなっちゃって、サイズ感的にもどうなんですか、ちょうど見て回るにはいいぐらいの家具、ね、あ、と思いますね。なんかうちなんかほら子供が小さいから結構子供が飽きるとの戦いなんだけど、そうですね、今年なんか初めて下の子もようやくこういろいろできるようになったから、はい、西千葉工作室、あ、うん、シート作りをね、はい、もう一番最初、はい、もう決めてたんですよ。もう10時、まずシートを敷、はい、シートを作りに行くと、はい。で、そしたら預かってくれるっていうから、うん、もうその間にまず一周できた。すごい助かりましたね。ね、お子さんがいる人はもう、まず西千葉工作室に行って。そうそうそう。なんかそういう、こう、ちょっと子供楽しませつつ、自分たちも見るみたいなバランスで、なんかちょうどいい感じ、うん、それであれですよね、うん、その今日だまりエリアの、はいはい、応援企業の富雄さんのワークショップをやってる、そうですそうです、うん、そうだから結構ね、その子連れでもそういう感じで時間を確保し合えば大人も見たいものがちゃんと見れてっていうのがね、多分すごくこう過ごし方としてはいいっすよ、ね、うん、いや本当にね、先行してくださってる奥村さんがそういう風に来ていただいて、うんうん、家族でこう楽しんでいただけてるっていうのが、すごいいいな、思います。うん、はい、うん。ちなみに会場周辺の施設とかで、はい、お気に入りだったりとか、興味がある場所とか。はいはいはい。僕はね、日本史好きなんで、はい、まあ、やっぱりこう歴博が。ああ。はい。さっき歴博の方も来ていただいて、ちょっと話を伺ったんですけど、あと他になんか気になった作家さんいらっしゃいますか、うんうん、なんかね、多分、はい、明日の選考委員チームが、はい、多分アートとか家具とか、うん、そっちの話をするだろうなと僕は思っていてなるほど、うんうん、だから僕はどっちかっていうともうちょっとこう、いわゆるクラフトフェアっぽいクラフトのものの話かなーっては自分で勝手に思ってて、はい、でいつもねやっぱり庭のは選考の上で、倍率が高いのが陶芸、うん、はい、でこれはやっぱりこうね選考本当に難しくて、うん、まあ文章がね得意な人もいればそうじゃない人もいるし、うん、写真が得意な人もいればそうじゃない人もいるし、うん、なかなかこう応募の書類として自分のことを伝えきるっていうのはすごく難しいと思うんだけど、うん、でもやっぱりこう伝わる何かっていうのはあって、う
今回も出てる人、陶芸部門の人たちを見ると、うん、やっぱりちゃんとある一定以上のレベルにはあるっていうのが確認できて、うんうん、なんかこれはやっぱりこう僕ら選考委員もやっぱりこう結構入れ替わりがあるじゃないですか、うん、たまたま、僕と岡美里さんは7回目ということで、うん、はい、以前ね最長でやられていた小沢則夫さんという素晴らしい方から、はい、バトンを受け継いだような形で、二人が長くさせてもらってるけれども、割とこう新陳代謝のある、お風通しのいい選考スタイルではあると思うんで、うん、なんかそういう中では、こう選考委員が変わりつつも、ある一定以上、基準で選考ができてるってことが、改めて自分、うん。やってる人口が多いんですよね、やっぱりね。作家自体がやっぱ多いですよね。うんうん、なんかそれは僕が、こう、各国、日本以外のね、を見てる中でも、うん、こんなになんかこう食器作ってる人がいる国ってなかなかないんじゃないかなってやっぱ思いますよね。例えばね、やっぱり中国とか、台湾とか、はい、セラミックアーティストはいっぱいいるんですよ、うんうん、ただ食器を作る人すごく少ない、うん、個人作家として、うん、お茶のものっていうのが向こうだと一つのジャンルだけど、うんうん、例えばね、急須とか、こう、茶器を作ってる人って、うん、食器はお金にならないから、うんうん、本当にやらないんですよ。うん、だったら、茶器とちょっとしたオブジェとかはやったりするけど、はいはい、なんかこう、食器っていうものの扱いが、うん、こう、生活の中でこれだけ大事にされてるっていうのは、結構やっぱ日本独特かなと思ってて、うん、このテーブルの中に、こう、家族の時間とか、自分の趣味とか、季節とか、いろんなものをこう、みんな、こう映し出すじゃないですか、うん、それってやっぱりこう日本人の感性としてめちゃくちゃいいところだなって思いますね。あとまあね、今陶芸の話でしたけど、はい、やっぱり庭の輪ってこの6月頭だから、はい、やっぱこうガラスはいいっすよね、うん、この新緑とこう光の中でガラス工芸っていうのは本当にこう見どころがあって、うん、なんか焼き物はね、ともすればやっぱちょっとこう、暑苦しい感覚もあるけど、うん、まあ、ガラスに関して言うとこの時期ととても合っていて、うん、なんかどの方も、うん、とてもやっぱりこう魅力的に見える、うんうん、っていうのはありますね。うん、一方でこう、今年はいらっしゃらないけど、フェルトの作家さんとか、うんうん、素材的にこのね、バチッと晴れた6月の昼に、どうなんだろうって。多分レザーの方とかも見せ方とかすごい工夫されてると思うし、なんかそういうね、こう、6月のこの千葉のこのフィールドっていうところと、こう、ものがどう見えるかっていうのもね、実際関係ないわけじゃないから、そういう意味ではガラスの方なんかはね、毎年ちょっと追い風なんじゃないかなと思う。朝作家さんのところをちょっと回った時に、陶芸作家さんの方が、ここの緑と緑が、すごいなんか、うちの器と合うんだよなぁ、とか言いながらね、いいね、並べてました。いや、そういう感覚やっぱすごいいいなぁと思う、うん。あと、まぁ、先行でもね、ちょっと意外に上がったんだけど、はい、まぁ、木工っていうジャンルの中で、割とこう、ナチュラルな作りの人が今、多い中で、うん、漆。しかも拭き漆じゃなくてクラシック、うん、ちゃんと本塗りの漆を出される方っていうのが、うん、まあ、2組今回もいらして、はいはい、どちらもね仕事がすごく素敵なんですよね、うんうんうん、でまあ、ともするとやっぱりちょっとこう朱の漆っていうのが、うん、さっきの話じゃないけどこうちょっと重たく見えないかなとかって思ってたんだけど、うんうん、今年のブースの位置とかめちゃくちゃ良かったですね、うんうんうん、なんかすごく緑と、うん、漆とが良くて、うん、でなんかね今年のお二方とも、うん、作り手さんがすごく穏やかな方たちだから、うん、なんかその雰囲気がね、うんうん、とても良くて、うん、なんかいつも見てるけど今年は特にお二方とも印象に残ってますね、うん、外側のそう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 エリアにね、うんうん、だから後ろに緑がバーンと、はいはい、小野さん的にそしたら陶磁器以外で、うん、まだ選考難しかったなっていうジャンルってはい、ありますか？はい、難しかったは毎年言うんですけど、はい、アクセサリー。うーん、ただやっぱりこう
7回目って回数を重ねてきて、うん、まあ、どういう感じの方が出てくるのかとか、うん、あのそれはこう素材であったりとか仕事であったりとか、でやっぱりこう今回先行でもね話に出たけれども、うん、例えばそのちょっとこう既存のパーツを組み合わせるようなものではなくて、うん、どれだけお作家としてこのアクセサリーっていうものを作り上げてるのかとか、うんうん、他のジャンルと同じ線上でこう選んでいきたいっていうのはやっぱりこうあって、うんうん、まあ、なんかあのアクセサリー結構人気の方が多いんで、うん、ブースがわーってしてるとなかなか見れないんだけど、うん、今日はなんか例年になくこうちょっと自分もアクセサリーのところをゆっくり見れたので、うんうん、なんかその中ではあやっぱこの人選ばれてよかったなっていうのはね、うんうん、結構思う方がいましたね、うん、面白いものを作ってるなとか、うん、あとは本当びっくりしたのは、はい、たまたまうちの沖縄の取引先のね娘さんがアクセサリー部門で出てて、しかも通ってて、全然そんなのその応募のね、はい、紙に書いてないわけだから、うん、本当にびっくりしたっていうのはありましたけど松田萌えさんねすごいね、そんなこともあるんですね、うん、松田さん自体は今は沖縄ではない東京ですね。うん、多分ね選考の段階で沖縄だったらもうちょっと気づいてたかもしれない。はいはい、あー、うん、ベースが東京でいらしてたから。ベースがどの辺のブースの人ですか？61番か。うんうん、端っこのところ。ああ、こっちの端っこ。そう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 。でシルバーとか真鍮なんだけど、ちょっとカトラリーも出してて、なんかそのねおさじみたいなのと。なんかあの雰囲気が良かったですね、ああそれね。あとで見に行ってみよう。うんうん、取り掛かりました。うん。雰囲気良かったですね。あとはね、その並びでね、あのアートの方、はい、内藤千鶴さんのところがやっぱ面白かったですね。植物とか土とか、はいはい、出してらっしゃる、この方。はいはいはい。うんうんうん、63番。62番、うん、小高さんが隣だね。63が小高さん、靴の。あ、本当だ。うんうんうん。非常にいい違和感でしたね。あの足を止める方が多くて、やっぱりこう既存のジャンルにこう見られないような、はい、うんうん、こういうなんかやっぱこう創作表現がこうブースの中パッとあると、はい、なんかいいですね。だいぶ確かに歩いてて目につきます、ね、うん、まあ、アートやっぱこういろいろあって面白いなと思うんで、なんか、うんうん、この方に限らず近くのこけしの方もそうだし、うん、でなんかやっぱりこう表現者だからおしゃべりが上手ですね、はい、あの自分が作ってるものに対してこう、こういう思いがあるっていうことを説明してるのをなんかこう誰かに言ってるのを聞いてるだけで、なんか結構あーと思って、やっぱりクラフトフェアは、うん、あの今まで物を売っていくっていう過程では、自分で売るっていう、うん、ことって今までに昔はなかったことじゃないですか、うんうん、直接ね、うん、作り手さんが、うん、売る、お客さんって使う人に、うん、だからなんかやっぱりそういうただ座ってるだけ作品を見てただ見て買ってもらえるのは一番いいのかもしれないけど、うん、でもこういう場ではやっぱりね、ちゃんと、コミュニケーションが取れるっていうのは大事なことですよね。うんうん、そうですね、うん、まあ。本人じゃなくても、奥さんだったり、うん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 、なんかね、お手伝いの人とかが、そういうふうになんかこう、やるっていうのは、なんかいいですよね。ね。うん、なんかそういう意味では、千葉のね、ガラスの佐藤玲朗さんもそうだし、なんかこのタイミング来れば買えるっていうの分かってる人たちが、まず行って買うでしょう。で、なんか1年に1回のね、こう久しぶりみたいなところとか、なんかすごくこう、いいですよね。うんうん、そう、なんかみんなちゃんと、お客さんとコミュニケーションをちゃんと取ってる人は、前も来てくださった人ですよね、うんうん、みたいなのとかも、ちゃんと意外と分かっている人多いですよね。うん、そうですね、うん。去年、うん、一押しだった鳥の、はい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 、方のところ来ました。いやー、もう泣けましたね。今年何万でしたっけ。もうね、
朝一買ってる方がいたんですよ。51番ね、うん、いや去年はねもう本当になんか選考の中で面白いんだけど大丈夫かなっていうのが現実になっちゃったじゃないですか、はいはい、あまりにも一般のお客さんと距離があった鳥をね作ってらっしゃって、はい、本当にそれがこうリアルで素晴らしいんだけど、はい、去年は鳥自体もマニアックで沖縄の鳥にフォーカスするというね僕沖縄のヤンバルとかめっちゃ行ってるんでだから分かることはいろいろあったんだけど、はいはい、これは普通に見てもなかなかな、はい、そしたら今年はね割とこの近郊の鳥に寄せてきてくれてるから、はいはい、そして多分なんか去年いろんな方と話してこう一般の通りがかった人たちがなんかどんなことを気にするのかとか、うん、なんか朝からねすごくおしゃべり上手にされてたから、うん、あなんかいいなと思ってすごい感動しました。選考、うん、の時 の、 あの用紙にも、はい、あのなんかリベンジしたいじゃないですか、うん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 、そういうようなこと書いてありましたよね。もちろんなんかやっぱこう選考の透明性からいくとやっぱそれだけでは通らないわけなんだけど、うん、やっぱりこうものとしての面白さ、うんうん、あのまあ失礼な言い方をすると売れるか売れないかに関しては僕たちは責任を持っていなくて、うん、ご本人がその出店料っていうことを受け止めて、まあ、どう出してくれるかだと思うんだけど、うんうん、やっぱりこうそういう売れるか売れないかを無視してこれがこう世の中の人の目に留まってくれたら嬉しいなっていうのが僕らとしてやっぱりあるから、うんうん、なんかそういう意味ではこの鳥はなんかこう今の庭の輪が誇る一つのね作家さんだろうなというのはまあ正直思いますね。紙、うんうん、ですよね。そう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 、ね、そう、ちょっとね、まだ見てない方がいたら、ぜひちょっと立ち寄って見ていただきたいんですけど、遠目に見ると多分分かんないと思うんですけど、そうそうそう、紙なんですよ。うん、そう紙でできてるんです。なんか今日はバラシもありましたね。そう、バラシありました。パーツごとになってる、そのね。はい、あれが素晴らしい。やっぱりね、去年のこう、ものを踏まえて、ね、はい。説明をちゃんとするのに明確にって思ったんでしょうね。うんうん、とても良かった。本当にぜひ、ね、いらっしゃる方で。うん、見てない人がいたら、うん、当面じゃ分かんないんだよね。本当に立ち寄って、ちょっと見ていただく、うん、お話を聞いていただいて、ね。でもなんかね、それもさっきの加谷さんの話で、こう、作る人が、こうやって直接売ることができるっていうのが、うん、このクラフトフェアの醍醐味であり、うん、まあ、数十年前にはね、ほとんどのところでなかった動きの中でいくと、やっぱりこう、1回目より2回目、2回目よりも3回目、ブースをどう作るか、お客さんにどういう話をするか、うん、それをなんかすごくこう真摯に向き合ってるっていうのはやっぱすごいなと思いますよね。うんうん、ゆうたきさんも回ったんですか？ちょっとだけ。そうだよね、まだね。でも今日ここまでなんで僕はここまで。この後ちょっと終わったら。ああ、そっか。今日今年は何か絶対買いたいと思ってるので。待って今ね聞いた人たちに、ね、そうですね、ちょっとチェックしながらね、まあ、うちの奥さんが残念がってたのは、うんうん、去年竹かご買ったんですよね。その手のその竹のかごの人とかが今年はいないねって言って、はい、確かにねその応募から少なかったですもんね。かごはいいジャンルだと思うんですけど ね、 そうですね、うん、季節的にもなんかこう、それ自体をジャンルにしちゃってるクラフトフェアとかもありますよね。応募が少ないっていうか、もともと少ないですよね。そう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 。東北の方とかに行くと、うん、材料も取れるし、多いのかな。ね、でもまあ、我らが千葉は、竹で言うとね、はい、全国2番目の竹の産出量だから、そうなんですね。うん。鹿児島が1番で2番が千葉だったと思うんだけど。ただ素材自体はまああるわけなので。はい。そうですね。竹細工をね、こう、志す方、うん、千葉の移住
そして庭の輪というね、うん、はい、心強いルートがありますから、あの選考会の時にあの、うん、ガラスもね、うんうん、ガラス王国にしようって話も、ね、ありました、ありました、ガラスの次は今度竹王国、そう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 、はい、でやっぱ竹ってね、僕らでいう民芸っていうジャンルからいくと、うん、やっぱりもともとこうなんていうの、それを制御にせず、うん、農閑期にそれを作るとか、でそれを地元の問屋さんに納めて、うんうんうん、みたいな超日常のね、うん、仕事としてそれがあったことが、うんうん、メインだったんだけど、うんうん、千葉もねやっぱりそういう作り手さんって本当減ってて、うんうん、僕ももともとこう付き合いいくつもあったんだけど、うんうん、もう皆さんやっぱ80代超えて、うん、亡くなられる方もいるし、うん、ほとんど亡くなってきちゃってるんですよ、うん、で今だとね、こう道の駅とかに下ろすのは簡単にできるんだけど、はい、うん、それってやっぱりあの技術だったり見栄えだったりはそんなに求められてなくて、うん、そういう意味では若いこう作り手さんが下ろすんじゃなくてね、はい、直で自分の値段で売れるんだから、はい、それこそクラフトフェアチャンスだと思うんですよね、うんうんうん、そういう意味では、ジャンル的にも今そんなにね、こう競合するものがないから、ぜひ出てほしい。まあ、加工もそうだけど、竹だったらね、うん、今の時期だったら、うちわとかね、そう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 、いいですよね。うん、まあ、作ってる人も少なくなってはいますけどね。うんうん、そうですね。じゃあ少し選考についても、まあ、もう結構今までの話で、あの、うんうんうん、芯となる部分は話していただいたかなと思うんですけど、今年の選考会の率直な感想で言うと、うん、なんかありますか？そうだな、陶芸は、倍率自体はもちろん高かったんだけど、はい、なんかもっと応募があるかなって思ったのは陶芸だったかな。なんか、うんうん、もちろん倍率は高かったけど、そこまで応募者が、多くはなかったような気がして、うん、これはなんでなのかなって思ったけど、まあちょっとその答えとかよくわからないけど、うん、単純にそう思ったのと、はい、やっぱさっき言ったアクセサリーは割とやっぱ応募が多くて、うん、んだけどその製業としてとかそのプロとしてみたいなところがまあ見極めづらかったジャンルでもあるし、うん、あとは新設の家具ね、うん、ここはなんかもっとこう伸びてほしいというか、うん、うん、今日もなんかやっぱりこう2組の、 あの家具のね、うん、ジャンルの方たち結構一生懸命接客してたし、うん、なんかその場でパッとスツールとかもしかしたら売れるかもしれないけど、もっと大きいものとか、うん、なんかそういうものの話、うん、なんかいろんな方としてね、うん、次につながるっていうことだったり、うん、また来年もっとねいろんな方が応募してくれると嬉しいジャンルだなと思いますね、うんうん、ね、まあ、あの、物が大きくなるから、うん、展示するときにね、大変、うん、近い人だったら、うん、ね、うん、あの、前日搬入してできるんですけど、うん、なかなか、まあ、大変なジャンルではあるけど、こういうところで、ね、機会があれば、見せてもらえるっていうのは、いいなとか思うんだけど、うんうん、そう、なかなかね、展示品を持ってくるのが大変だから、今回のね、あの、一人、じゃ、あの、あのキッチンだけ、ね、キッチン持ってきてくれましたよね。素晴らしいよ。本当。2番の方ですね。うんうん、そう。高橋さん。うん。いや、いいですよね。うん、いや、本当になんか、今日ね、はい、あ、もうこのキッチン決めたってことはなかなかないと思うんだけど。確かに。あの、例えばお家を建てるってなった時に、はい、ああ、庭の輪で見たあの人みたいので、調べたらね、作家さんと連絡がつくだろうし、うん、なんかそうやってこう、つながってってもらえたらね、いいですよね。ジャンルのバランスのさっき少し話が出たんですけど、うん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 、実際こう、選考会の時って、まあ、このジャンルはこの数ぐらいでいいんじゃないかとか、うんうん、全体の応募数からだいたいこう割り当てて選んでると思うんですけど、うんうん、実際こう、回ってみて、なんか、もう少しこうだった方がいいとか、そういうのってあります、うん、なんか、もう少しこういう、そうなんか、このジャンルは大きいのいいんじゃないかなとか。うんうん、なんか、やっぱり、何年か前にも話題になったと思うんだけど、アート&クラフトフェアっていうのが庭の輪がついてるから、はい、アート、うん。
うん、でなんかやっぱりその出店料という部分がペイするのかとかいろんな問題はあると思うんだけど、うん、まずやっぱこの場所の魅力があるので、うんうん、なんかこうアートの表現という意味ではまだまだ可能性はあるなと思うんだけど、うん、実際そのアートで応募してきてる方って、うん、ここ見たことない人多いじゃないですか。だこっちがこう書類を見て場所を知ってるから、うん、もうなんか想像がつかない人結構いるんですよね、うん、逆にうわこれ桜に持ってきためっちゃいいじゃんみたいな人が出てきてくれるとまだまだ伸びるジャンルだと思いますよね。なんかその意味ではこの場所と、まあ、そのアートっていうことの可能性は僕はなんかまだまだ伸びしろかなと思う。他のジャンルに関してはやっぱり細々表現が変わったりとかその年その年の特徴っていうのはこう変わっていくと思うけど、なんかものすごく大きな変化って多分ないと思うんですよね、うん、うん、そういう意味ではこう面白いアートが見たいなというのはありますね、うん、なんか何にもハマらないからアートでみたいな感じじゃなくて、うん、っていうことですよね、うん、ですです、うん、だからまあ今年で言ってもやっぱりどうしてもそのブースっていう制約があるから、うん、アートって言ってもやっぱ小さい表現になるじゃないですか、うんうん、それはね、まあ、今のところもうしょうがないことだけど、うんうん、なんかもう実行委員が何としてでもそれを出したいみたいな、ブースとか言ってらんないみたいな、うん、なんかそういうアートとも出会いたいし、うんうんうん、うんうん、そうか、そう大きさ、あの20番のアートのその、はい、作り込みをして、はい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 、小屋の方、ね、小屋の人は、うん、この中に入ってる作品はちっちゃいっていうのがいいんですよね。そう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 、うん、そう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 、なんかあの感じがバランスが良かったですね。うん、うん、うん、そうだから、逆に、さっきもちょっと話した62番の内藤さん、はい、土のものとか、はいはいはい、あとはこう藁とか、はい、そういうものの表現でいくとあの白いテント、うん、じゃなくてもうなんかこの中のどっかにそれがあるとか、なるほど、うん、なんかそういう方が、表現自体の力としては、うん、まあ、多分出せるような気がして、うん、この外枠でしたね、きっと、うん、なんかね、アートを見るっていうことに、うん、日本の人ってやっぱ慣れていなすぎて、うん、はい、うん、なんかこう美術とかこう学校の授業として教わることはあるんだけど、うん、当然そうじゃないわけですよね、うん、で例えば写真を買うとかもそうなんだけど、はい、日本人ってめっちゃ弱いんですよ。写真家がね、写真を売っては食っていけない国なんですよね、うん、で海外とかってやっぱりこうみんながね、こう写真家の写真をこう買うとか、はいはい、結構当たり前にあったりとかして、うん、アートを日常に取り入れるっていうこと自体がまず上手じゃないし、あ、じゃあその前段階としてはそれが買いたくなるためには、はい、自分がアートを見れないという、うん、まあ単純に言えば好きか嫌いかだし、うん、あとはそれがこうお家にあったらどうだろうかとか、そこの想像だと思うんだけど、うんうんうん、まあ、そういうのがとっても弱いから、うん、アーティストが育たない、うん、なんかそう思うとやっぱり僕らはこうアートの見方をもっとこう、こうやって来てる子供たちとかにも自然に触れてほしいし、それはやっぱりこうブースの中にあるだけのものじゃなくていいとは思うんですよね、うんうん、すごいやっぱこの環境と、うん、なんかきっかけにもなり得る、ね、うん、いいロケーションもあるんで、なんかいろいろ可能性がありそうですよね、うん、なんか僕とか岡さんとかやっぱり長く専攻を務めさせてもらってる方ってある種こうどっちの事情も分かってきてるわけですね、うん、実行委員側の制約条件、うん、それから作家さん側の、はい、なんかそこをこううまくつなぎながら、うん、なんかいい未来を作っていけるような、うん、なんかそういう役割を果たしたいなっていうのはすごく感じて、うんうんうん、
奥村さん、あんまり他のクラフトフェア見に行ったことがないっておっしゃってたんですけど、うんうん、他のね、クラフトフェアね、こんなに子供とか家族連れみたいな感じでは来ないような気がするんですよね。まあ、食べ物も結構出してるっていうのもあるんですけど、だから、小さい頃から、庭のは、もう庭のは2012年からやってるので、うん、回数は11回目だけど、今年で。それだけちっちゃい時からこうずっとなんとなく連れてこられてた、こうお友達って10年くらい経ってるわけじゃないですか。うん、と、なんかやっぱり、目も肥えてきてると思うんですよね。だから、そういう子供たちが、いいものを買って使おうみたいなのが、普通に思えるんじゃないかな、とか。うん。ね、そういう、1年に1回ですけど、そういうきっかけになる場で、あり続けたいですし、さらにそうなれるようにもなりたいって感じですよね。もうだって10年なんて世代、あ、もうちょっとしたら世代交代っていうか、ですよね。本当、自分で稼いだお金で買いに、子供だったら人が、買いに来れますもんね。あ、だからなんかこう選考の中でも別に年齢で選ぶわけじゃないけど、ベテランのしっかりした仕事が伝わる人もいれば、やっぱりこう未知数だけどすげえ若くて、もうとにかくなんか頑張ってな、この人にチャンスをあげたいみたいなのもやっぱあるし、まあそういうことですよね。なんかお客さんも作り手もそうやってこうね、いろんな年代の方で若い方がどんどん育っていって、こう力を発揮してくれるような、素晴らしい話がたくさん聞けて、あっという間ですね。あっという間でした。そろそろ時間になるんですけど、じゃあ奥村さんの方からなんかお知らせとかがあったら、はい、ぜひお願いしたいんですけど、何かありますか？そうですね。まあ僕もお店やってるんで、民芸奥村でお買い物してもらえたら嬉しいですけど。はい。ぜひじゃあ。まあまあそれとは別で、はい、やっぱり千葉愛ですね。はい、千葉愛を語る時間が足りなかったんで、まあ、またそれは次回。そうですね。はい。じゃあ、はい。お願いします。はい。民芸奥村はもうインターネットで検索していただけると。そうですね。あと、たまにどっかでイベントやってます。はい。そのホームページとかチェックすれば、そうです、ね。とかもやられてるんですよ。うん。インスタとか、なんやかんややってます。はい。はい、でも千葉愛があるっていう割には、千葉ではやらないですよね。やらない。この辺はじゃあ、はい、また今度今度、ね、はい、じゃあそろそろ、お時間が迫ってきて、はい、しまったので、はい、本日はちょっとこの辺りで終わりとさせていただきたいです。奥村さん、本日は貴重なお時間本当にありがとうございました。ありがとうございました。では今回はこの辺までにしたいと思います。よろしければ番組のご感想を寄せください。メールや SNS はもちろん、郵送でのおはがきなども大歓迎です。 Twitter の場合はハッシュタグニワノアラジオをつけてつぶやいてください。それと過去の開催時に作ったニワノアステッカーがありますので、ご意見ご感想と一緒に、希望の旨をお伝えいただければ差し上げます。こちらは在庫がなくなったら終了となります。またこのポッドキャストは Apple Podcast、Google Podcast、Spotify、Amazon Podcast などでも聞くことができますので、そちらでフォローなどをしていただければと思います。